はいどうも、プロボーラーの水ピーです。いつもご視聴ありがとうございます。今日はですね、ちょっと古いボール、昨年発売のボールになるんですけども、同じコアの表面違いの投げ比べというのをまたまたやってみたくなりましてですね、ストームのコア、結構ねこうチャート表とかで出てて皆さんよくご存知の方多いと思うんですけども、僕は個人的にはあのストームの G2 コアというのが大好きでして、今日はねその2つ前もね投げ比べしたんですけど、前は BG 対ストロングワイドツアーでしたんですけど、今日はもっと気に入ってる方の古い方ですね、ストロングバイト NRG ソリッドですねと、ストロングバイト BG ですね。はい、これを投げ比べしてみたいと思います。まず違うのは、同じ NRG という素材を使ってるんですけども、ストロングバイトの方はソリッドです。で BG の方はハイブリッドになってまして、ですね、ツアーは何やったっけ、スペック素材ということで、もうこの2つのが、数値的には下のランクになるんですけども、ツアーはスペックが案外滑るんで、今日はカミカミ同士のというイメージでやってみたいなと思っております。レイアウトはね、こちらに記してます通りほぼ同じに仕立てました。そして、PAP にまだ白いテープ貼ってますのでね、それを見比べながら、走り方、曲がり方の感想を少し述べてみたいと思いますので、どうぞ最後までご視聴よろしくお願いいたします。それではご覧ください。どうぞ。さあ、それではただいまからやっていきたいと思います。ちょっとウォーミングアップ軽く投げさせてもらいましたけど、今日はね、聖地1番レーンはあっちにあります。はい、1番レーン今日。もうみんなが投げとったんで使わなかったので、3番レーンがねオイル足してから誰も投げてないようなのでそこを選んできました。油はべったりありますけど、さすがにバイトを使うほどのオイル量はない。はい、こんな感じで、まずはい、今まで右足が22枚ぐらい、僕は、靴がデクスターのザ・ナインというやつなんですけども、この右足の一番とんがってるところが22枚に置きまして、そして、今最後の左足がちょうど25枚に立っておりました。はい、そこから軽く右向けて、あとはボールの惰性で曲がってくださいみたいな感じなんですけども、はい、もう一回行きます。これ15枚です、今スパッドでね、やったら薄い、やっぱ油上長いこと使いすぎですよね。もうちょっと早く出ないと曲がらんかった感じがするので、はいはい、もう一回行きます。今15で薄めやったんで、たとえ一応変えるのじゃなくてスパッとを変えますね。12、3枚ぐらい、ああまた15とでもね、15じゃ油使いすぎやって言ってるんで、はい、まあああいう感じで今3回投げましたので、次同じラインを BG に変えてみたいなと思います。はい、オイルはまあまあですね、まあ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 こんな感じで、はい、取れてきてますのでそれなりにあると思います。はい、じゃあ次はこれそのままも流して BG でよいしょ、あ、また15や、これ15しか投げられへんのかな僕はねえ、あかんねえ、うちへ向きすぎやね。はい、ということで、もう一回行きましょう。はい、脇が甘いね、とかタイミング悪おくんやね。はい、そしたらこういう
感じね、こういう感じ。明らかに BG の方が走ってるね。はい、ちょっと無理やり感はあるけど、はい、まあ、発売時期がちょっと違いますけど、まあ、同じ2019年度生産ということでね、まあ、ちょっと古いボールにはなるんですけど、今だか元気で投げてるボーラーさん多分多いと思うんですよね。こういう感じね、これも追ってくるやろ、はいね、まあ、やっぱりでもなんていうの、 G2 なんでこうコアが手前から強く動こうとしすぎるので、切れ感的にはちょっとないかな、はい、もっとオイルがドーンってあってね、大きくまたがなあかん時とかいいと思うんですけど、これのが来る？やっぱ緩いね、やっぱりね、ちょっとキャッチしよる分余計に、どっち？あの BG よりも余計になだらかに感じるかな、はい、じゃあちょっとね、どうしようかな、せっかくなんでジャストストライク1回も出てないんで、サイドローテーション入れながらなジャストかな、はい、ダツイチはね、もう20、右足22枚から変えたくないので、一回もっと思いっきり出してみよう。こういう感じかな。戻る？おー、薄い。薄いけど、リアクションはいい。ね、久しぶりに投げましたけどね、実は、ストロングバイトはね、エキストラホールを開けて前はレイアウトしてたんで、プラグ捨てざるを得なかったんですね。で、どうせなら BG と同じようなレイアウトにしてみようと思って、若干は違いますけど、はい、さっきねオープニングの写真で見ていただいた通り、ほぼほぼピンの位置とマスバースの位置は変わらない感じにしてあります。表面はこれ今、新しい旋盤のアブラロンでやってありますので、両方ともねちょっとザラついてるかな。これぐらい？はい、できましたね。ちょっと今早めに転がしてあげたらいい感じになりました。はい、じゃあ今のを踏まえて今度は、BG で同じようなことをしてみたいと思います。ツアーがねちょっと僕的にはあのスペックのピンク色がちょっと苦手やったんで、こういう感じかな、はい、やっぱりちょっとほんのちょっとですけど BG の方がしっかり滑ってくれるというかね、パールが入ってる分だけ、走りが良かったような気がします。なかなかね、お目見えする時がないんですけど、 BG はちなみに去年のモデルとはいうもののメーカーさんになんとまだあるそうです。僕最近このボール、お客様にご利用してます。こんなボール持たずとしてどうするんだっていうぐらい、ほらね、こんなオイルベタベタの時でも水谷で穴とこ投げれるんですよこのボール。ただやっぱり再三言いますけど、キレが欲しい方、ボールがパツッと来て欲しい方はやっぱり違うストームを押すのであれば違うコアの方がよろしいかと思います。はい、正直にそこは嘘ついたらダメなんでね、はい、コードなんちゃだとかそういう系の球の方がいいのではないかなと思います。ね、やっぱり戻ってくるけどそんなに強く戻る感じではありません。じゃあ今のね、
ラインが緩いのであれば、じゃあちょっとサイドローテーションを減らして押し込みに行ってみましょうか。続いては20枚に右に立ってみましょうか。はい、じゃあ15まで一気に7枚ぐらいやります。寄る代わりにサイドローテーションを減らします。できるだけ奥へ押し込むようなイメージで、こういう感じかな。はい、この方がボール的には強いかも分かりませんね。いやー、今ちょっとひらめいたね、曲がるボール強い子やから寄らなと思ったけど、そうでもないな。僕の球質やったら今みたいにちょっと奥へ押し込んでる方がいいかもね。はい、もう一回行きましょう。ああ、もう一回行きましょうじゃない、ボール変えましょう。はい、 BG で同じことします。こういう感じ。おお、今ので答えが出ました。やっぱり NRG ソリッドのストロングバイトの方が緩い、 BG の方が動いたね。はい、もう一目やったと思います。はい、そう、今の BG でアジャストしてから終わろうかな。今の BG と、さっきのがね、タツイチを全く一緒にしましたけど、2枚左寄って BG をちょっと油の色を使いながら押し込みに行く感じですね。はい、行きました。こういう感じ。はい、やっぱりどっちかっていうとこれはストローカー向きのボールかも分かりませんね。大きく曲げる人はちょっと手前で垂れるかも分からないんで、ポリッとすることをお勧めしたいと思います。はい、というわけでね、本日は、短い時間ですけども以上となります。本日の内容、古いボールだけど良かったなと思う方はグッドボタン、まだまだこのボール現役で使ってるんだよという方もグッドボタンお願いしますね。チャンネル登録まだの方ぜひよろしくお願いいたします。はい、ということで、本日は以上でございます。また次の動画でお会いいたしましょう。ありがとうございました。